久しぶりだな、クルーガー。それに灰の小僧、面白い場所で再会したもんだぜ。お茶会などであればなお良かったのですけど。あんただとすぐ分かったよ。存在自体と一体化した力、今ならその化け物ぶりが一層分かる。へえ、そういうお前さんはなんか妙なことになってやがるな。鬼の力、1年半前よりいい感じで混じってるじゃねえか。鬼神を呼ばれるのは様子を見た方が良いかと。下手をすれば彼をその気にさせてしまいます。ええ、重々承知です。高魔城の時も絡まれそうでしたから。おいおい、人のことを戦闘狂みたいに言うなよ。バルターや戦機の小娘よりはわきまえてるつもりだからな。どっちもどっちだと思うけど。灰のお兄さんは改めまして、執行者ナンバーゼロ、道化師カンパネルラさ。沼地で現れた少年か。幻獣を出現させるだけじゃなく、この場所にも現れるとは。視察団の方々を狙うつもりか。実験のついでにちょっと挨拶に来ただけさ。お望みならこのタワーを丸焼きにすることもできるけど。彼がね。って人任せかよ。実験、ハーメルでも言ってたな。クルーガー、怖い顔しないでおくれよ。4年ぶりじゃないか。あって、シャロンって呼ぶんだっけ。どちらでもお好きなように。4年前あなたからの要請でサラ様を足止めした時以来ですね。そうそう、リベールでの復員計画、あれの一環で帝国のギルドを爆破して牽制カシウスをおびき寄せたんだけど、最年少の永久だった市電には足止めを食らってもらったんだよね。里帰りしていたノーザンブリアでさ。その結果ギルドの立て直しで牽制のリベールへの帰国も延期。見事教授の復員計画は第一段階をクリアしたってわけさ。レーベのやつから聞いたな。そんなことが。ええ、所詮私はその程度のもの。ラインフォルト家に害がなければ古巣の悪事を手伝うような下道です。ですがこのタワーにはイリーナ会長や他の方々がいます。あだなすつもりならば視線としてあなた方の前に立ちふさがりましょう。シャロさん。変わったね君も。木馬団から結社入りしたばかりの頃とは大違いだ。12年くらい前だったか。笑顔もサービスできない出来損ないの小娘でしたが、あの時軍門に下された借、少しはお返しいたしましょう。何が目的かは知らないが、俺も同様に守るべき人々がいる。届かせてもらうぞ、強援に同化せ。いいだろう。僕の出番はなさそうなんだけど。いた！追いつけたか。来るな！正真正銘の化け物だぞ！結社の執行者。って、子供まで？そちらは知りませんが、あちらの彼は最悪ですね。どっちも生かした面構えじゃねえか。ええ。尋常ではなさそうですね。アッシュミューゼまで。そっちはクロウサギだったか。せっかくだから僕が相手をさせてもらおうかな。
ぐ。やらせるか。おいおい小僧、よそ見してる余裕あんのか。一旦任せましょう。彼の戦闘力は私程度です。ですがこちらの彼は気を抜けば死あるのみですわ。七組総員、ミューゼにアッシュも二方向での迎撃行動を開始する。適宜オーダーも出す。死力を尽くして生き延びろ。はい、承知。了解しました。お任せよ。言われるまでもね。盛り上がってきたね。そんじゃちょっとは楽しませてもらうぜ。お手並み拝見といこうかな。それ。お返しだ。よーし。ごめん、お願い。任されました。サーチモード起動。詳細情報ゲットです。行くぞ。響け絶唱時神楽。僕の番だな。よっ。チャージします。ありがとう。これで決める。やー、もう一度とどめよ。エッセルブレイカー。よし、響け絶唱時神楽。僕の番だな。ありがとう。助かりました。私の番ですね。それ。いいぜ。それ。負けないで。ありがとう。しゃらくせ。
さあ席替えをしようか。シャッフルシャッフル。よし、はっ、任せろや。ほらやっと行きやがれ。行きますね。行きますね。チェンジベッド。行くわよ。ひどいことするな。アークス、駆動。はっ。いくぞ。
任せろや。チェーン、もらったぜ。行きますね。ひどいことするな。衝撃の雨に我らの癒しを。さあ席替えをしようか。シャッフルシャッフル。僕の番だな。任せろや。アークス駆動。コール。ありがとうよ。助かりました。さーてと行きますね。あとはお願いします。任せて。ジェーン、やっと行きます。ひどいことするな。俺の番だな。もらったぜ。行くわよ。行くぞ。プレゼントだよ。マジかよ。お返しさん。なかなか楽しい子たちじゃない。だったらちょっと本気を出させてもらおうかな。少々危険です。バトンタッチです。お任せください。衝撃の雨に我らに癒しを。行くわよ。セット、トライカー、アクセ。行くぞ。それ。油断大敵ってところで。未熟な。さて、どこまで見せてくれる？それ！お任せください。アークス駆動！やっ！俺の番だな。はい。無理。や。影響しず。我が太刀はせい。見えた。まあこんなもんか。
ご褒美だ。いいもん見せてやる。仕上げだ。ジリオンハザード。どうしてしたこと。邪道だが強い。なんとか隙を作れればなかなか楽しめたかな。あの小娘がここまで成長するとはな。思わず本気を出しそうになっちまったが、お前が本気を出さねえならそれはそれで面白くねえ話だ。狂っちまえよ小僧、一緒に月に吠えるとしようぜ。彼を本気にさせるわけにはいかない。だがこのままでは。そうはさせないわ。アリさん、お嬢様。ルクセーナの月の光よ。ほとんど燃えてない。現実の炎、そんなところでしょうか。へえ、鋭いじゃない。あ、エマさんの喋りやがった。深淵の身内どもか。ああ、せっかく綺麗にライトアップしたのにさ。リン、無事だったか。マキアス、アリサにエマたちも助かった。大丈夫シャロン。申し訳ありません、不覚を取ってしまいました。これ以上するつもりなら私がお相手します。魔女クロチルダが妹弟子にして赤のローゼリアの養い子、トールス旧七組出身エマ・ミルスティンが。へえ、深淵に届く魔力か。帝国のヘクセンブリード、確かに大した一族みたいだね。内戦の時よりもそそらせてくれるじゃねえか。面白え。せっかくだからこのまま第2ラウンドでも。そこまでだ、結社の諸君。あ、殿下、先輩たちも。ランディ先輩。来やがったか。間に合ったか。大丈夫、リン君にみんなも。すまねえ、人形どもを片付けてたら遅くなった。道化師か、随分と久しぶりじゃねえか。刀身の息子か。妹さんとは結構仲良くさせてもらってるよ。なあ、戦記の小娘の兄貴か。兄貴じゃねえっての。マキアス君、アリサ君、エマ君たちもお疲れだった。おなじみの道化師君に火炎魔人殿だったか。そういうあんたは宝刀王子だったか。ただの皇族のくせに
妙な魔力を感じるじゃねえか。イニシエのアルノールの血かな。そしてそちらが噂のルーク・オブ・ジェイド殿か。そちらの呼び名で呼ばれるのは新鮮だが、このタワーは現在私の管理下にある。礼儀はわきまえてもらおうか、見食らう蛇の諸君。ゾクゾクしてくるな。でもそろそろ時間切れかな。あんたとは一度やり合ってみたかったが、目当ての連中は釣れなかったし、あくまで今日は前挨拶だ。それじゃあ今宵はお付き合いくださり。待ちたまえ。せっかくだ、手土産の一つくらい置いていってもらおうじゃないか。情報という名のね。へえ。何が聞きたいのかな。言うまでもない。目当ての連中というのは何者だ。そしてどうしてこの地に来ている深淵の魔女殿がそこにいない。確かにクロチルダさんが来てるなら、このような状況で出てこない方ではありませんわね。姉さんの気配は確かにこの地にあります。それなのにこの場所に姿を見せないということは、もしかして結社と袂を分かったんじゃないの。大正解。いやー、使徒たちの間で方針の違いが出ちゃってさ、6対1で彼女の主張が退けられちゃったんだよね。そして信玄は出奔、現在行方知れずってわけだ。一応補足を頼まれたが、めんどくさいったらありゃしねえ。やっぱり。何やってんのよあの女は。エマ、それだけじゃないだろう。目当ての連中、それ以外にもいるという表現だ。サザーラントでは何者かの手先の西風の旅団が潜んでいた。だが現在情報局と TMP によって両兵関係者はクロスベル周辺から徹底的に締め出されている。ならば一体何者だい。そして幻獣や今回のような騒ぎ、その相手との対決を通じて何の実験をしようとしている。なるほど。さすがは宝刀王子。落ちぶれたとはいえなかなか冴えてるじゃねえか。影、まさか。アルティナ、エマにセリーヌも。了解です。はい、分かった。これは独立時に共和国軍を壊滅状態にしやがった新規アイオーンベータ2、新たに作られた後継機ってわけさ。ま、司法の力がねえから中途半端にしか動かせねえけどな。もう少ししたらいろいろと楽しませてやれると思うぜ。別に視察や演習を邪魔するつもりはないけどね。それじゃ今夜はこれで。ふざけないでよ。ユーナさん、黙って聞いてればペラペラと。クロスベルで、私たちのクロスベルに来て勝手なことばかりして、結
者だの帝国人が寄ってたかって、挙句にそんなデカブツまで持ち出して、絶対に絶対に許さないんだから。ユーナ、有望。威勢のいいお嬢さんだな。クロスベル出身みたいだけど、どう許さないっていうのさ。お仲間に頼らないで一人で立ち向かうつもりかい？お望みなら一人でもやってやるわよ。それにクロスベル出身は私だけじゃない、特務支援課だっているんだから。潜伏しているロイドさんに、アリオスさん、インさん、ノエル先輩にダドリーさん、セルゲイ課長にサイト君だって、エリー先輩にティオ先輩、ここにいるランディ先輩だって、あんたたちみたいにふざけた連中、支援課が絶対放っておかないんだから。ユーナ、ユーナさん、特務支援課か、確かに手強い相手だけど、そちらの総督閣下の指示で拘束されてなかったらの話かな。まさかミシュラム方面の動きって。ミシュラムに入れないのでなく、ミシュラムから出さないための封鎖。支援課の関係者全員をミシュラム方面に拘束したのか。拘束しているわけではありませんが、ミシュラム一帯を鳥かごに見立てて、バニングス手配犯とゼロの巫女、風の牽制やインを閉じ込めた。ノエル少尉やセルゲイ課長など支援課に属していた軍警関係者にもミシュラムでの待機任務に就かせている。そうだな、ミハイル少佐。ええ、マクダイル議長やお孫さんも例外ではありません。なんてこと。どうしてなんでそんな。決まってるじゃない、彼らに勝手に動かれて事件を解決されないためだよ。特務支援課なんていう過去の英雄、帝国の統治の邪魔でしかないからね。かといって下手な罪状で捉えたら市民感情の悪化を招く。だから生かさず殺さず徐々にフェードアウトしてもらおうと総督閣下は考えてらっしゃるのさ。本当なら彼らごときいつでも始末できるのにね。ま、さすがに悪趣味だとは思うがな、風の牽制ってのは一度やり合ってみたかったんだが。ユーナさん大丈夫か。お兄様、皆さん、兄様ご無事ですか。みんな放たれた人形兵器も全て制圧できたか。今度こそ幕引きかな。なあ、あれは。じゃあな、クルーガー、灰の小僧どもに宝刀王子も。実験が成功した暁にはもう一度だけ挨拶に伺おうかな。今宵はお付き合いいただき誠にありがとうございました。あ、私たち
でも見ているの。さて、当面の脅威は去ったが、これは帝国の英雄に一働きしてもらう局面となったかな。君はどうして。ユーナさん。ユーナ。ねえ、どうして私たちの誇りまで奪おうとするの。自治州を占領して、勝手に共和国と戦争して、あんな列車砲まで持ち込んで、私たちの光を、たった一つの希望を返して、私たちのクロスベルを、あの自由で誰もが夢を持てた街を返してよ。名誉なことだな。報酬が出ているぞ。ご苦労だった。